いつはもう俺のものだ。こんなに汚れた俺をお前は受け入れてくれるのか？俺はどんなお前でも受け入れる。たとえお前が拒絶してもだ。俺はもうあいつの性奴隷なんだ。俺はお前を諦めない。オリオンがいい。結ばれるならオリオンじゃなきゃ嫌だ。ああ、もちろんな。